今回紹介するのはうなぎのかば焼きです。スーパーで売られているうなぎのかば焼きをお家で簡単に焼きたての美味しさを再現できる方法として、おすすめのうなぎのかば焼きの温め方を紹介します。香ばしい香りと気持ちのいい食感がたまりません。その前に、美味しいうなぎを使わないと始まりませんので、スーパーで美味しいうなぎのかば焼きの見分け方があります。ざっくりと2つに分けますと、幅が広い平らなうなぎのかば焼きと、肉厚で細長いうなぎを見かけると思いますが、細長いうなぎは身が厚く見えますが、これは生のうなぎを開いて焼いた時にうなぎの皮が硬いと身がくるっと下に沿って丸まってしまうため、皮目を焼いても皮の硬さが残ってしまい、ゴムっぽい食感になってしまいます。逆に幅が広く平らなうなぎは皮が柔らかいものなので、食べても柔らかく美味しく食べれます。お店で選ぶときは参考にしてみてください。今回のうなぎは厳選された国産うなぎ使用のうなぎ屋川水こと川口水産のうなぎのかば焼きを使って、サバケルの職場のメンバーと一緒に香ばしく焼きたて感のあるうな丼を作ってみました。ではスタート。今回うなぎを紹介してくれますお店の仲間で、水産パートリーダーの石井さんと職員の貝沼さんに協力してもらいます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。石井さんは実際に川口水産のうなぎの製造元まで研修で見に行ったことがあるそうですが、はい、どんなこだわりを持っている感じでしたか？はい、川魚特有の匂いをできる限り抜き取るために、立場と呼ばれる場所で、1日から2日間きれいな地下水にさらして泥抜きを行っていました。その後、視力検査を行って1尾でも匂いに違和感を感じた場合は、その日の立場のうなぎは焼かずにもう一度泥抜きをするそうです。すごいこだわりですね。立場ってどんな感じでした？はい、大きな桶で、桶が置いてある、はい、上から水がザーッと流れて、それが地下水ってことですね。そうですね。そこでずっとうなぎが水にさらされてっていうことですね。はい、うなぎには相当こだわりがあるって感じしました？そうですね、はい、じゃあちょっと貝沼さんには、今年の土用牛も1000本近くも川口水産のうなぎが多分売れると思うんですが、何年前ぐらいから土用牛に川水のうなぎをメインに売っていたんですかね？30年ほど前からって聞いてます。30年、はい、すごいですね。それ貝沼さん入社してました？いえ、まだ入社してないです。入社してない。誰か聞いた話ですね。聞いた話です。それだけ長い期間安定して売り続けてるってことは、お客さんも相当川水のうなぎの良さを安心してご利用いただいてるってことですかね？そういうことですね。お客さんいつも毎年土用の牛のうなぎ美味しかったよって言ってくれますもんね。言ってくれますね。本当に美味しかったっていうお声いただいてます。川水のうなぎならちょっと高くても、土用の牛にはやっぱ最高のうなぎってことですよね。そういうことですね。そしたら早速うなぎが焼きたてのように美味しくなる簡単な温め方を石井さんにやっていただこうと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。なんか言わない？いや、いいです。はい、こっち向いておいてもらいました。はい、では、はい、石井クッキングスタート。はい、まずうなぎの頭を取る。で、3等分に切ってもらう。で、トーストに。入れて。アルミホイルをかぶせて、ぬくめるですね。これが3分ぐらいですね。でもう一つがレンジでチンする方も3つに切ってもらって、ラップしてもらいます。切りにくいラップですね。で、
でレンジに入れて、2分、はい、でもうご飯、その間にご飯を入れてもらって、2つね、用意してもらって、そして川水のうなぎのタレをご飯にかけておいてもらって、OK ですね、うん、あ、ちょっとパンパン言うのはありました、電子レンジ1分でいい、温めましょう、ちょっと待って、できてますね、はい、こういうのはもうこれ出してもらう、盛り付けます、はい、はい、もうさっき乗せておいてもらいます、はい、これがちょっと関東風に見せた、まあ蒸した感じのふわっとした感じのになると思います。でトースターの方が関西風のパリッとする方なんで、これもうちょっとぬくめて終わったら銀紙外してもう一度焼きます。熱すぎて消えちゃった。うん、お、なっ、じゃあ開ける。外してもらって。はい、お願いします。ついてきました。グツグツになってきました。もうちょっとしましょう。じゃあチンして、あ、すごい、取れます。そうすると取れます。美味しそう。あ、ありがとうございます、はい。こっちがレンジでチンした方と、こっちがトースターで焼いた方ですね。トースターで焼いた方がちょっとなんか色目がついてこんがりして美味しそうには見えます。こっちもまあ美味しそうですけど。いい感じにできたと思います。はい、チーズ、あ、OK です。では、カイナさんに、トースターで焼いた方から試食してもらいます。はい、いただきます、はい、お、油が、そう、川水はすごい油の乗りもこだわって生きたうなぎを仕入れてるからいい感じですね、うん、そう、全部ちょっともう半分きますね。もうちょっと大きいですんで、あ、咲いたところから油が出てきます。あ、すごいな、ちょっと手が不器用でなかなかうまいこと切れないです。いや、落ちそうやな、ちょっと待ってくださいね、はい、ちょっと綺麗に、あ、いい感じ、いい感じ、はい、いいですか、このまま、はい、食べてみます。このまま、そしたらいただきます、はい、うん、どう、外パリッとしてます、パリッとパリッとして中ふわっとしてます、してますね、
どんな感じ、焼きたて感なんか分かります、やっぱり焼きたて感がありますね、臭みは臭みは全然ないですね、やっぱさすが川水のうなぎですね、相当こだわってますもんね、はい、そんなら一応関東風に見立てたレンジでチンした方もちょっとお願いします。はい、同じような感じで、同じような感じで、はい、はいはい、簡単でいいですよ、ね、いいですか、はい、どうまずこれはもうなんか見るからになんか柔らかく感じますね。そうですね、 これはこれで柔らかく、皮目がその表が柔らかくなったから関係ないですか、表はなんか柔らかい感じですね、皮の方も、皮がね柔らかいのも特徴ですからね、皮製のうなぎは。うわ、ありがとうございます、はい、こういう感じで、はい、いただきます。はい、うん、どん、おいしい、おいしい、それはおいしいやろね。これどんな柔らかいですか。柔らかいですね、さっきとやっぱり比べたらトースターの方が、あ、そう、へえ、パリッとした感じがある、パリッとした感じがありますね、まあ柔らかいのがこだわるならレンジでチンするだけも、レンジでも十分美味しいですね、へえ、ちなみにまあ上からタレはかけてないんで、うなぎの味が結構ダイレクトに伝わる、ね、そうですね、あの、いいと思います。ありがとうございます。うん、で、ご飯にタレを先に絡めてあるのがまたいいですね、そうやね、確かにこだわりのタレですもんね、はい、あー、ほんまや、ありがとう、それも一つのポイントですね、そうですね、タレがちょっとサラッとしてるんで、ね、ご飯とうまいこと絡めて、川口さんもね、それをおすすめしてますもんね、はい、ありがとうございます、おいしかったです、ごちそうさまです。いや、そのメガネの赤い絵どうしたんですか。これちょっとバイク乗るときにヘルメットをかぶろうとしたら絵がどっか飛んでいたんですよ。それどうなってるんですか。これちょっと割り箸で、ありがとう、割り箸出して。もうそれ不自由じゃないんですか。意外に使えますね。ただヘルメットかぶるときちょっと引っかかってヘルメットがかぶりにくいっていう難点がありますけど、それ以外はあの問題なくずっと使ってますもんね。ずっと使ってます。ありがとうございました。で、今回は川口水産のうなぎのかば焼きを紹介しました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。はい。はい、じゃあいただきます。はい、すごい肉厚。美味しそう。やった。そうですね。自分で作ったから。そんな、まあ、確かにね、これは、うん、確かにこんな年に一度しか食べれないですからね、川水のうなぎは。頑張って働けそうです。美味しい。頑張って働いてください。頑張って。美味しい。ほんま美味しそうに食べますね。はい、次はむちだ方ね。はい、あ、柔らかい、柔らかいでしょそれ、うん、なんかお箸を入れた感じでわかりますね、はい、へー、いただきます。はい、うん、おいしい。うん、明らかに柔らかいでしょ、こっちの方、うん、ご飯にもタレが絡んで、あー、そうやね、ご飯のタレかけるのありですね、うん、ご飯もおかわりしてしまいそうです。タレだけで。うん、うん、大絶賛ですね。ありがとうございました。川口水産大好きです。ごちそうさまでした。ありがとうございます。